と見てきていい？落ち着いてください、スバルさん。もうすぐ本番ですし、もう一度振り付けを確認しておいた方が。さすが、しほちゃんは落ち着いてるね。私も同い年だし、見習わないといけないビーさん。本当ですね。私は三つ上ですけど、見習いたいです。別にひなたはいいの。みやさんもからかわないでください。私よりずっと落ち着いてるのに。なれ、俺はダメなの？でも、しほちゃんが張り切っているのには理由があるのです。姫は何でも知っているのですよ。ごめんね。実はさっき、たまたま見ちゃって。しほちゃん、ご家族に電話してたでしょ？あ。とっても嬉しそうに自慢していたのです。可愛かったのですよ。そうなの？なんだ、志保も浮かれてるってことだな。別に浮かれてません。今日はお母さん、家族を招待してるから、ちょっと話しただけで。大丈夫、私も家族を招待してるから仲間だよ。こんな大きな会場、なかなか出られないもんね。それではプロデューサーさんもステージから目を離してはいけないのですね。そうだね、こんな立派なところまで私たちを連れてきてくれて。いつも一緒に歩いてきてくれた、とっても大切な人ですからね。それにこれからもずっと大切な人です。今日のキラキラの舞踏会は姫たちみんなが主役なのです。そういえばじゃあさ、今日みんなでプロデューサーに見せつけてやろうぜ。そうですね、家族も大事ですけどせっかくですから一緒に。もちろんなのです。姫たちはその人たちに見てもらうためにここにいるのです。今日の会場はまん丸ですから、どっちを向いても目が合いますからね。思いっきり届けてきますね、今の私たちを。しっかりとファンのみんなに。なんとも頼もしいものですね。そうだよね、プロデューサーもびっくりしたんじゃないですか。はい、お互いを信じ合い支え合えるようになって、そこからまた新たな旅が始まるのでしょう。なんか燃えてきた。僕たちもここで見てる場合じゃないよ、タカネ。気持ちはわかりますが、抑えてくださいね。出番は巡るもの。今舞台にいるのは、うん、いつも僕たちの背中を押してくれるシアターのアイドルたちだ。